こんばんは、ベルベル人のマキです。本日もオンラインストアにアップされる商品を紹介いたします。ご購入はベルベル人ウェブストアのみとなりますので、ご了承くださいませ。お問い合わせはベルベル人ウェブストアにお願いします。これから紹介する商品は11月の2日夜21時にアップされる商品となります。詳しくは下の概要欄に貼ってありますので、そちらの方をチェックしてみてください。では商品紹介していきたいと思います。いきなりスペシャル、もうチャンピオンの V ネックのトリコタグの綿 100L 表記ですね。 V ネック出なくなっちゃいましたね。もうなかなか見ないですよね。裏地こんな感じですね。ちょっと気持ち脇じみ気持ちですけどありますね。はい、でもただ穴等なくてコンディションは悪くないかなと思います。若干首元擦れてますね、はい、でもコンディション全然いい方です。なのでお値段ちょっとお休みに設定させていただきます。15,800円に消費税です。15パです。次アンドベルベレジンの方からですね、 T シャツ紹介します。はい、こちらアメリカのカリフォルニア州で一番有名なストリートと言っても過言ではないですね、ヘイト&アシュベリーの T シャツです。でタグ触ってわかるんですけれども、デッドストックですね。こちらヘインズの2枚タグ、まあ、94、5年頃のものだと思いますね。 XL 表記ですね。はい、まあ、ヒッピー発祥 の場所なんですよね。これこんな感じですね。僕で合わせると結構でかいです。 XL のまだ縮みが入ってないん で僕もこの間アメリカ買い付けの時行ってきました。めちゃくちゃヒッピーしてました。すごいヒッピーで、カラーリングももうヒッピーですよね。ピースマークもう LSD とか入っちゃってます、これ。あら、もうほんと行儀悪い。こんな感じで、はい、これおすすめですね。19,300円の消費税です。19%。続いてこちらですね、キースヘリングの T シャツです。90年代初頭のヘインズのタグついてますね、の L 表記。もう見ざる言わざる聞かざる的な、もう日光東照宮 T シャツですね、これ。はい、後ろこんな感じです。若干シミ等ありますが、全然問題なく着れると思います。僕で合わせてこのサイズ感結構大きいです。ヘインズの L 表記ですね。お値段の方が、19,800円、ニコと処遇。次は、ACDC ですね。バンティーになります。タグが同じくヘインズですね、の XL 表記。これも90年代後中盤か中盤のボディになりますね。全体的にダメージほつれ、ここもリペア入ってます。後ろもところどころ小穴開いてますね。で96年のワールドツアーの時のものなので、ボールブレーカーの時のツアーですね、のアンガスヤング。赤の S 字が映えますね、これ。またすごい雰囲気いいと思います。全体黒のフェード退色してますね。僕でざっくり緩い感じで着れると思います。まあ、こういった黒のスキニーとかで合わせていただくとすごいかっこよく着れると思いますね。おすすめです。アンガスヤングの T シャツですね。お値段が15,800円に消費税です。15%です。続いてシャツいきます。はい、定番ですね、ローバックスのデニムシャツ、メイドイン USA の。表記がちょっと見えにくいですね。まあおそらく僕で合わせるとこんな感じのサイズ感なので、 XL、 まあ WXL くらいあるんでしょうかね。全体的なコンディションかなりいいです。ここにもタグついてますね、はい。まあ、パーカーの上とかから着てもかっこいいと思います。大きめのウエスタンシャツ出ないと思いますね、はい。まあ、年代は80年代頃だと思います。お値段の方が7,800円に消費税です。 7% です。はい、こちらですね、黒赤のストライプのエディーバウアーのネルシャツですね。ちょっとサイズ表記わからないんですけれども、僕で結構大きいサイズ感になるので XL くらいだと思いますね。でボタンがちょっと洒落てますね。シェルボタンのような感じですね。かっこいいです。全体的なコンディション悪くないですね。ざっくりですがコンディションいいと思います。黒赤ストライプのネルシャツで、お値段7,800円に消費税です。でこちらユーティリティシャツですね、はい。ちょっとタグ取れかけているんですけれども、僕でちょうどいいサイズ感ですね。 L くらい、 M から L くらいですね。でパッチ取れちゃってますね。まあ、いわゆるジョン・レノンが着ていた T シャツ、着ていたシャツですね。ジョン・レノンの着てたシャツだと、もうちょっとフラップが三角になってるタイプで、ここになんかワッペン入りますよね。でもほぼもう同じモデルっていうか同じ年代のものだと思います。でボタンもこっちの平べったい方のボタンですね。プクッとしてる方じゃなくて、ツヤのあるこっちのボタン。ジョレノもこっちのボタンでした。
コンディション全体的にいいですね、はい、こちらお値段が6800円に消費税です。 6% です。定番のファイブブラザーの L 表記ですね。いい配色ですね。ターコイズブルーと青と白、すごい色鮮やかなグラデーションですね、はい、こちらもコンディションかなりいいと思います。僕で気持ち緩めのサイズ感ですね。いい感じのサイズ感ですね。お値段が7800円に消費税です。 7% です。次ヴィンテージですね。ピルグリムのスモール 100% コットン14ハーフですねの千鳥格子、ハンドトゥースって言うんですかこれのサラーボタン、黒のサラーボタンですね。でもちろんマッチです。マッチですね。で後ろこんな感じです。これもコンディションかなりいいと思います、はい、僕で合わせてこのサイズ感ですね。ちょうどいいと思います、まあ、60年代頃のピルグリムのシャツですね。おすすめです。これかっこいいですね。お値段が15800円に消費税です。 15% それでリバースいっちゃいます、はい、刺繍タグの WXL ですね。こちらもコンディション悪くないと思います、はい、全体的にこんな感じですね。もう霜降りグレーのチャンピオンの目つきですね。僕だとやっぱり WXL の大きいです。ただざっくりした感じで着るとかっこいいと思います。お値段が7800円に消費税です。 7% です。次プリントものですね。同じく刺繍タグですねの XL、 気持ちいい。ここダメージきてます。ここ全、まあ、ちょっと軽くですね、ほつれとあります。袖口大丈夫ですね。コンディションいいです。やっちゃいます。ひび割れすぎちゃってるプリント、これもひびちょっと割れすぎてないか、ひび割れてるプリントくらいにしておきます。すいません。こんな感じでこれもかっこいいと思います。はい、僕で合わせて XL なんで気持ち緩いですね。こんな感じです。はい、でも需要あるサイズだと思います。お値段が7800円に消費税です。 7% です。はい、こちらもリバースですね。トリコの XL、 はい、下タグついてます。こちらももうこれも全体的にほつれありますね。まあ袖口は大丈夫ですかね。もうただかなりいいプリントです。まあちょっともうパッと見たら単色かなみたいな黄色のラバープリント、これちょっと割れてますね。ひび割れてるプリント、多分今年流行るんじゃないですか、ひび割れてるプリント。こんな感じです、まあ、トリコの XL にしてはサイズ結構大きいと思います。こんな感じですね。僕だと全然大きいです。まあざっくり着てかっこいいと思います。お値段が15800円に消費税です。 15% です。続いてナインティースのチャンピオンの黒のスウェット、前V ですね。タグこれついてます。トリプル XL、 むしろ珍しい。なんかもうこの X が3つ並んでるのかっこよくないですか。もはや珍しいと思います。で黒のこのスクリプトロゴっていうんですか、はい、こんな感じですね。コンディションはいいですね。もう僕だとダラーンってしちゃいます。まあ、女の子とかちょっともうワンピースみたいな感じで着るとかっこいいんじゃないですか。はい、お値段が7800円に消費税です。 7% です。これヴィンテージですね。はい、シアーズのタグついてますのミディアム表記で、このジッパー、古いジッパーついてますね。見えますかね、はい、のみんな大好きセパレートポケット、ちょっと一瞬あアコムかなみたいな、アコムじゃない、あシアーズだみたいな感じですね。でこんな感じ、ちょっと全体的にシミ汚れあります。でパーカータイプですね。こんな感じで僕でちょうどいいサイズ感ですね。これおすすめです。はい、お値段の方が12800円に消費税です。 12% です。はい、こちらもスウェットちょっとタグ欠損していますねの打ち縫いタイプですねのラグランスウェット、まあ、シルエット腕も細いんで着やすいと思います、まあ、全体的に若干ここ焼けあります。フェードしてますね。後ろがこんな感じです、まあ、ネイビーの体色っていったところでしょうか、はい、僕で合わせて気持ち小さいですね。丈ちょっと上がってます。実寸で S から M くらいだと思います。こちらお値段が7800円に消費税です。 7% です。はい、こちらレギュラーのセットになります。ディスカスのこのタグついてますねの L 表記、アメリカ製ですね。オートミールっていうんですかね、霜降りグレー、いい色合いですねのこのラグランスリーブですね、はい、
もう好きな方いるんじゃないでしょうか。コンディションもかなりいいですね、まあ、僕で合わせてこのサイズ感ちょうどいいサイズ感ですね。もう一見ヴィンテージスウェットですよね。これお値段安いです。5800円に消費税です。コッパーです。次パタゴニア行きます。パタゴニアのクラシックレトロカーディガン、抹茶色ですね。これ抹茶色のこちら L 表記です。まあ、ジッパーヘッド生きてます。まあ、コンディション全体的にですが、もうふっかふかですね。モフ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 してます。触り心地も優しい感じの触り心地ですね。クラシックレトロカーディガンも値段どんどん上がってきてますよね。サイズある方おすすめです。可愛いですね。これ女性の方などもおすすめですね。僕でやっぱパタゴニアの L なんで大きいです。ただまあスウェットとかの上に着るのであれば、このくらいゆとりあった方がいいと思います。こちらお値段35,800円に消費税です。3ゴッパです。次はパタゴニアの、スナップティーですね、の L 表記です。の総柄タイプ珍しいと思いますね。スナップも全部ちゃんと生きてます。ではい、こんな感じですね。まあ、年代はそこまで古くはないですけれども、この柄いい柄ですね。総柄パターン珍しいと思います。こちらお値段9,800円に消費税です。キッパーです。次はペンドルトンの珍しいですね、これジップタイプ、スポーツジャケットタイプっていうんですかね。タロンのいいジップついてます。で表記がちょっとないんですけれども、僕で合わせてこの感じなので、おそらくまあ S から M くらいかなと思います。のオンブレですね。かっこいいと思います。これ渋いですね。まあ、濃いめのデニムとかで合わせて、まあ、ブーツ、そういったスタイルかっこいいと思います。はい、こちらお値段が9,800円に消費税です。キッパーです。で続いてバブアーのキルティングジャケットですね。こちらです。襟がコーデュロイになってます。ちょっとタグが内側についてるんですけれども、こんな感じですね。スリーバラントっていうんですかね、これ。はい、まあ、女性の方なども、まあ、カシミアのタートルネックのセーターとかの上にこういうの羽織っていただければ可愛いと思います。僕でちょっと大きいサイズ感ですね。まあ、女性の方のザクッと大きめな感じで羽織ると可愛いと思います。はい、全体的にコンディションいいと思います。お値段の方が9,800円に消費税です。キッパーです。続いて、JC ペニーのキルティングですね。こちら M 表記です。でここスナップのここジッパータイプですね。ジッパーも滑らかに滑ります。の赤のキルティングジャケット、こちらもなんか女性人気ですよね。僕で合わせるとこのサイズ感です。ちょうどいいですね。コンディションもかなりいいです。お値段の方が7,800円に消費税です。 7% です。続いてナイキのナイロンジャケットいきます。ちょっと表記がもうこれボーイズの S サイズですかね。まあ、柄いいと思います。はい、まあ、ダイエット女子どうですか。これ女性の方おすすめサイズですよ。可愛らしいですよね。僕だとやっぱ気持ち小さいんで、もう走ったりとかするときとかでウォーキングしてる、ウォーキング女子、ダイエット女子おすすめです。はい、6,800円に消費税です。こちら6,800円ですね。こちらがミリタリーですね。 M41 ジャケット、 M41 の38レギュラーですかね。で全体的にこういったところ、まあ、抜けてたりとかあるんですけれども、サビとかもちょっとありますね。まあ、コンディション良くはないですけれども、これまた雰囲気なんじゃないでしょうか。はい、僕で合わせて気持ち大きいくらいのサイズ感ですね。まあ、雰囲気出ててかっこいいと思います。まあ、ボタンも全体的に錆びてますね。これをまた男ジャケット、こちら7,800円に消費税です。 7% です。はい、こちらミリタですね。 N4 ジャケットです。ちょっとタグも消えかかっててわからないんですけれども、こんな感じです。でボタンの下にジッパーつきます。のこの時代ですね、40年代頃ですね。のステンシルしっかり入ってます。これもバキバキですね。コンディションいい、こういったものってなかなか出てこないんですけれども、袖口がほつれたりするもの多いんですが、ちょっとここペンキ飛んでますけれども、雰囲気す、これかなりコンディションいいです。バキバキですね。僕で合わせてこのちょうどいいサイズ感なので、おそらく36から38くらいのサイズ感ですね。お値段の方が25,800円に消費税です。ここからは僕が紹介させていただきます。まずセーターですね。タグがフィッシャーマンのセーター、こちらの方でサイズ比38になってますね。まあ、ざっくりですが程度結構いい方だと思います。特にダメージなくっていう状態ですね。38っていう表記なのでちょっと細いですね、身幅が。まあ、僕は普通に着れるぐらいのサイズ感です。
こちらの方でお値段が7820円になってます。続いてカウチンですね。こちらタグはついてない状態なんですが、タロンのジップがついていて、で、まあ、無地のタイプですね。この色珍しいと思います。ちょっと一箇所ですね、こちらちょっと穴が開いてるところがあって、まあ、この辺は軽くつまんですぐ直せるかなと思います。サイズ表記あるとしたら、まあ、XL ぐらいな感じで、結構大きめの作りですね。僕でもざっくり切れます。こちらの方でお値段が19,800円に消費されてます。続いてもう1枚カウチンですね。こちらもタグはついてない状態です。でこちらもジップ、こちらは、CC ジッパーですね。こちらは柄が入っているタイプになりますね。でポケ付きです。かわいいですね。後ろはこんな感じで、まあ、車の絵が入ってますね。こちら特にダメージなくっていう状態です。いい状態ですね。こちらもさっきと同様ですが、結構大きめの作りですね。僕ざっくり切る感じです。こちらの方でお値段が15,800円に消費されてます。続いてこちらはマクレガーのタグがついてて、サイズ表記 M 表記になってますね。ちょっと珍しいですね。なんかフリースの生地の、まあ、なんかシャツタイプというか、まあ、ジャケットではないんですが、で袖にもライン入っていてっていう状態ですね。こちら M 表記で、まあ、ちょっとプロオーバーなのもあって、ちょっと小さく感じるかなと思います、僕だと。まあ、ただ程度バキバキですね。こちらの方でお値段が19,800円消費になってます。続いて、カバーオールですね。ペイデイの、50年代頃のタグついてますね。でブランケット付きライナーがついてる状態ですね。エリコーデュロイで、ちょっと全体的に少しダメージ使用感は多少あるんですが、その袖の入り口とかもですね、ちょっとほずれちゃってます。またこの辺は雰囲気で着てもらえればいいかなと思います。まあ、なんかひどいダメージとかは特にないので、サイズで言うと40から42ぐらいの感じだと思います。僕がちょうど着れるぐらいのサイズ感ですね。こちらの方でお値段が25,800円に消費になってます。続いてリーバイスのゴアジャケいきます。タグがこちらのタグで、サイズ表記40ですね。まあ、なんか一番着れる人が多いサイズ感かなと思います。まあ、こちらも程度いいですね。特に目立ったダメージ見られないです。40で僕はちょうど着れるぐらいのサイズ感ですね。こちらの方でお値段が12,800円に消費されてます。続いて結構珍しいタイプのショットのタグがついていて、サイズ表記40になってますね。90年代頃のタグですかね。でレザーのくるみボタンのついてて、まあ、レザーコートですね。まあ、背中が T のティーバッグになってますね。サイズ表記40で僕、まあ、この辺ちょっと作りが大きいですね。ちょっとゆとりがあるくらいのサイズ感になってます。こちらの方でお値段が19,800円に消費税になってます。続いてノースフェイスのジャケットですね。タグがこちらの方です。まあ、2000年入ってるぐらいの年代ですね。で、まあ、切り返しあって、で、まあ、胸にワンポイント入ってますね。ノースの刺繍、かなり状態綺麗な方だと思います。なんか色味珍しいですね。こちらサイズ、あ、すいません、サイズ表記の方が XL になっていて、まあ、もう年代も含めですけど結構大きいです。僕でもかなりゆったりするサイズ感ですね。こちらの方のお値段が19,800円に消費になってます。続いてもう一着ノースなんですが、こちらは80年代チャタグついてます。サイズ表記 L になってますね。ダブルジッパーの作りになっていて、スナップシルバーのスナップですね。なんといってもこれに関してはフード付きというところはかなり珍しいかなと思います。なかなかこういうノースのダウンジャケット、その入ってくることもあるんですが、やっぱフードだけないっていう状態が結構多いので、フード付きの状態見つかることかなり珍しいですね。サイズ表記 L で、こちらもちょっと大きいです。僕はゆったりしますね。こちらの方でお値段が12,800円に消費税になってます。続いてパンツですね。こちらは
タグはこちらです。ラルフローレンの、太胸コーデュレで最終席32の32になってます。まあ、太胸コーデュレいいですよね。なおかつこの色か結構使いやすいと思います。程度もかなり綺麗な状態ですね。特に股下とかもダメージはなくっていう状態です。まあ、裾もオリジナルですね。実寸で、表記3232だったんですけど、ちょっとなんか少し伸びてますね。33ぐらいありますウエストが。でレングスは31ぐらいですね。まあ、僕はちょっと大きいですが、この辺はかなりおすすめですね。こちらのお値段が6820円になってます。続いてベイカーパンツですね。タグがこちらの方で表記3431になってます。このタグの状態からもちょっとわかるかなと思うんですが、かなり、程度いいんですよ。その生地自体まだ張りが残ってる状態になってますね。ただ一つだけちょっとこの後ろのポケットですね、こちらの方だけ少し破れてるんですが、まあ、着用する分にはほぼ問題ないかなと思います。また乾燥機でかなり縮みが出てて、ウエスト32インチぐらいのレングスが30インチぐらいになってますね。僕でこんな感じですね。こちらの方でお値段7820円になってます。続いて M65 のパンツですね。タグがこちらでサイズ表記スモールレギュラーになってます。まあ、この辺もやっぱなかなかもう玉数減ってきましたね。程度もざっくりですが綺麗な状態だと思います。全体的にその使用感多少はありますが、特に大きいダメージは見られないかなと思います。スモールレギュラーで実寸の方が、インチでいうとウエスト32インチのレングス29インチになってますね。この辺ちょっと太めで履いてもかっこいいかなと思います。こちらの方のお値段が7820円になってます。続いてアメリカ製501ブラック、パッチ表記がウエスト33のレングスが32になってますね。まあ、これに関しても、程度はかなりいい方だと思います。こちら裏が白の方ですね。実寸の方でウエスト31インチのレングス32インチ、ちょっとウエストが縮まってますね。僕だとちょっとレングス長いんですが、まあ、この辺サイズ合う方はかなりおすすめですね。こちらののお値段が7820円になってます。続いてヴィンテージいきます。こちらが505ですね。トーポタン銅のジッパーが4ニータロンついてます。パッチの方で、505品番確認できますね。でサイズ表記はウエスト34のレングスが33になってます。で赤タブはスモールEのこちらがシングルステッチ66前期の年代ですね。かなり綺麗な縦落ち入ってます。でこれのいいところはリペアが全くないってところですね。股も結構綺麗な状態に残っていて、裾もオリジナルですね。またちょっと耳なしのタイプにはなってます。まあ、ただこんな綺麗な状態のものなかなか出てこないですね。実寸の方が、ウエスト32インチのレングス32インチになってます。僕だと結構長い感じになっちゃいますが、これ、まあ、僕よりも身長高い方とかはサイズハマるんじゃないですかね。こちらの方でお値段が35820円になってます。続いてこちらは501の、赤タブスモールEでシングルステッチ、こちら66線機ですね。パッチ表記はちょっと薄くなっててちょっと読みづらいんですが、多分3432表記かなと思います。でただこちらに関しては裾上げされちゃってる状態になってます。ちょっともったいないですね。まあもう少しなんかこう履き込んだりとかして少し当たり出したらいいのかなと思います。でこれに関してはちょっと膝部分ですね、少しすれちゃってるところがあって、で股も少しちょっと危ない状態ではあります。まあ、ただステッチの抜け等はないですね。こちら後ろの方も、まあ、綺麗な、こちらは綺麗な状態です。まあ、裾が上がっちゃってるので実寸でウエスト32インチのレングス27インチ、現状だとその長さになってますね。僕だとちょっと短いですが、まあ、こういう感じで履いてもいいですし、まあなんか一折りしてちょっとその裾上げが目立たない感じになって、それで履いちゃうのもありかなと思います。こちらのお値段29,800円に消費税になってます。最後に
こちら B15C ですね。タグこちらの方になります。採石40になってますね。でこちらの会社の方なので、1951年の B15C だと一番最初のモデルですね。で、E ジップついてます。こちらバネのクラウンですね。では胸の方にもこちらのネームとワッペンついていて、かなり雰囲気いいですね。ただちょっと程度的なところで言うと、まず袖リブからなんですが、結構なダメージが来ちゃってます。あとはウエストのリブですね。こちらも少しダメージ来ちゃってますね。で背中の方は、まあ、こちらも、まあ、気になるのはやっぱリブですかね。ちょっとダメージ来ちゃってるところあります。あと多少汚れがまだ残っていてっていう状態になってますね。あとボアの状態の方が、まあ、少し汚れがちょっとついちゃってます。まだ抜けっていうのはあんまりないので、そんな硬くなってもいないです。採石40で僕はちょうどいい感じにしてます。このやっぱ着丈短いのが多いので、これに関しては まだ残ってる方かなと思いますね。こちらの方でお値段が79,800円に消費されてます。本日の商品紹介は以上になります。ベルエジンの方で買い取り板完売の方を行っております。何かご不明な点あれば、お電話にて対応させていただきますので、よろしくお願いします。